私の名はアキラと言い、1ヶ月前にこの世を去った。夫は能楽師だったんですよ。息子のヒロが能楽堂を売ろうとしてるんです。彼女が何をしているのか全くわからない。参加者は演技未経験の年寄りばかり。妻はこの演劇で能楽堂を救えるとでも思っているのだろうか。行かれ行かれ行かれ。そのためにも私は作曲をしたいの。この作品は、この作品を作ることで私たちも侍の一員になれるんです。ある森の中に忘れられた松の木が一本生えている。それは数百年前能が始まった場所だ。でもたくさんの木々の中からどうやってその松を見つけるの？わからないわ。